どうも、ヤードです。今回もですね、商業実況やっていきたいと思います。お相手初段の方ですね、嬉しの竜王得意の方ということでやっていきたいと思います。今日も京都で楽しく商業実況やっていきたいと思っておりますので、よろしければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。さあ、お相手の戦型なんですけれども、がっつり嬉しの竜ということでですね、で、角引いてきてという形になっているので、こちら金上がっていって、まあ、棒銀用の受けをですね、早めにちょっと形作っておこうと思うんですけれども、その前に歩をついてくるということですので、一応それには付き合ってですね、で、角引いていって、端歩つきましょう。端歩ついてですね、あ、これは銀取らしてもらって、で、ここの歩ついていってですね、さあ、これはですね、一回ここに銀打って角を追い払うという流れですね。で、この歩取っていって、あ、銀打ってくるんだ。銀打ってくるのは、なんかむしろありがたいというか、ちょっとラッキーな感じは、しないこともないんですけど、さあ、これは、一回歩ですか。一回歩で、で、銀上がっていって、ここにね、歩放り込むのもちょっと面白そうだなと思うんですけど、歩放り込んでもしょうがないか。はい。はい、これで、銀引いてもらって、じゃあ、銀じゃないや、角引いてもらって、ここに一歩打っておきますか。拠点作っておきましょう。これは一回逃げておいて、はい。気持ち悪くここの歩が残ってるっていう状態ですね。まあ、回収されるのかもしれないですけど、その間に棒銀決めていこうぜっていう、そういうことであれば、一回、飛車回っておいて、この歩を支えに行きます。で、一応、と金作れるっていう話になるんで、と思ったんですけど、それは許してもらえなかったので、どうしようかな。桂馬跳ねよ。はい。桂馬跳ねていきます。で、一回銀引いて、まあ、ここで銀引いてですね、さあ、これで、これで飛車引いといてですね、まあ、これ飛車先がね、お互いに重いっていう感じなんですよね。まあ、こっちは重くはないんだけど、重くはないんだけどっていうね、重くはないんだけどねっていう、なんかそういう感じですね。はい。ちょっと歩跳ねていって、あ、桂跳ねていってですね。はい。はい。で、これで、まあ、桂馬の交換しましょうかという話をしてですね。で、これで銀交換ですね。この瞬間に銀交換。はい。銀交換して、まあ、今度、銀ぶち込んでもいいですし、回っていってもいいですし、っていうのが、オプションでついてます。はい。オプション、ま、オプションでついてるか、オプションというか、なんていうかなんか、まあ、なんかそういう形ができるんじゃないかなという形ではありますね。はい。銀ここに打ってくるんだったら、銀を打ち込むメリットはあんまり大きくないんですけど、でも歩が1枚あるから、まあ、歩がもう一枚あるということを考えれば、まあ、打っていってもいいかもしれないですね。はい。1分30秒。これは、はい、これで大手で、これで大手でどうする？はい、ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。はい、お疲れ様でした。どうも、ヤードです。今回もですね、商業実況やっていきたいと思います。さあ、お相手、初段の方ですね、ひねり飛車がお得意の方ということでやっていきたいと思います。さあ、こちら先手番ということで、ガンガン行こうぜという感じでですね、攻めていきたいと思うんですけれども、まあ、今日は京都でですね、まあ、斜め棒銀、決めていきたいと、思っておりますが、まずは飛車先ついていきましてですね、で、お相手が、四間飛車ですね。さあ、ひねり飛車ではなく四間飛車という感じだと思うので、はい、これで棒銀。さあ、加藤一二三先生の、佐藤って誰やねんって。加藤一二三先生のアバターがですね、今日も、麗しく、登場しましたね。取り差し。取り差し。さあ、ここから銀上がっておいてですね、一回この歩回収しちゃってもいいかもしれないですね。この歩回収することに対してデメリットがないと思うので、
はい、相手風持ってないですからね、ここのこじ開けが特にできないと思うんですよ、取った後も。なのでこれ回収させてもらって一回引いて、でこれでどうでしょうという、感じですね。これは一回風打って、風打ってじゃないか、風伸ばして、でこれ銀引いておいてか、銀引いておいて、でここに風打ってくるかどうか、まあ、ここに角、銀打ちます。ここに風打ってきたら、さあ、7六に、歩を打ってくるのかどうかというところですね。で、2筋が今柄空きになってるので、あ、歩打ってきた。打ってくるんだ。いや、これはちょっとめんどくさいですね。めんどくさいパターン。めんどくさいパターンなんですけど、一応、ただここに歩打ってもしょうがないんだよな。ちょっと、めんどくさいパターンですね。これだから角筋を、はい、これは桂馬差し上げておいて、でぶった切ってくる、ぶった切ってくるのはもう全然 OK で、桂馬打たれて逃げていけば別に捕まらないんで、まあ、そっちにっていうのは確かにあるけど、そっちにっていうのはあるけども、とりあえず捕まらないはずなんだよね、これでね。さあ、これで一回引いておいて、ここに桂馬なってくるっていうことか。なってこない。なってこない。いや、これで飛車ぶった切りとか、その辺が怖いっすね。飛車ぶった切りとかは怖い。めちゃくちゃ怖い。いや、でも、そう簡単にはこれいかないはずよ。そう簡単にはいかないはず。さあ、銀2枚でしょ、相手。この銀2枚を、綺麗に召し取れば、もうこっちの勝ち確定するんで、とりあえず一回ね、歩打っておいて、こっちなっといてもらってですね。で、ここに銀打って、系統の銀、やっておきましょう。系統の銀やっておいてですね。この飛車が邪魔だな。まあ、角が効いてるんで、飛車が少しでも横に動けば、まあ、この銀をゲット、成銀をゲットできるという、まあ、寸法もあったりするのでですね。まあ、ちょっとその辺は、これね、気をつけないと、でも相手、あ、歩打ちがきついか？いや、でもこれ逃げられるな。問題ないな。でも横に逃げとくか、一回。一回横に逃げときますか。うん。横に逃げとこう。さあ、この桂打ちが、詰めろですね、これね。詰めろなので、さあ、これで、とりあえず飛車道止めておくっていうね。とりあえず飛車道を止めておく。いやー、これちょっとな、飛車を召し取られてしまうのが、まあ、なんとも言えない感じではあるんですけど、まあでも、相手飛車と金だけだから、さすがにこれじゃあ詰まないと思うんだよね。飛車でしょ？これ銀打って、まあ金打ってこれないんで、どうするよって感じですよね。ああ、そこにね。そこにっていうのはあるよね、確かにね。まあ確かにそれはあるか。それはあるね。1分。いや、ちょっとわからん。わからん。ああ、と金回収されたのか、今。なるほど。でですよ。とりあえず、とりあえず、この辺に角打っときますか。この辺に角打っといて、狙いはここへの桂打ち。はい、これで桂打って、桂打ってどうよって話ですよね。桂打って、あと一コマ、あと一コマあれば、相手を倒すことができるんですけど、まあこれ一回ね、ちょっと、しっかり打っておいて、
さあこれ時間ですかね、時間で勝つという形にしか、ならないのかな。それはちょっとあんまり嬉しい展開じゃないな。時間じゃあ勝ちたくない。さあ20秒。いやとはいえだな、本当にとはいえとはいえとはいえこれはもう時間でしょ。はいひどい手打ってる、最後にひどい手打ってるんですけどっていう。はい、ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。お疲れ様でした。音楽室の古いピアノにもたれて歌ったね、知ってる、まだ君のことまだ知らないのに、なぜか懐かしくて。